酒井様、お戻りで。タカ、お主のおかげで槍川も戦えるかもしれん。礼を言うぞ。ありがたいお言葉。モコが騒がしくなってきましたね。我らが手向けをなぶったからな。復讐に燃えておろう。攻めてきますかね。今夜ではない。だが我らを寝かせず、明日疲れたところに仕掛けるはず。今のうちに休め。そうだ、宇治政様の館で姉さんが話したいって。よし、心得た。酒井殿。町の守りは進んでおるようです。お主の働き大国から聞いた。礼を言う。おじぎめへの恨みは変わらぬがな。敵は猛虎。手勢なき今あなたが頼りです。猛虎の餌としたいのだろう。槍川の民は勇猛で腕が立つと聞く。それを示す時では。考えておこう。来ておったか。百姓だけで侍が負けた相手に勝てる？すぐに分かる。あんたも酔った方がいいね。源氏のやつ、その日はわらじ一足で過ごしたんだ。ひどい味だ。母親のお気に入り、浴びるように飲んで。酒が切れると怒ってね、わめくんだ。私の茶はどこだって。それは苦労したな。タカが6つの時腕を折られてさ、あの子は連れて足がちぎれるくらい走った。しばらくしてから知ったけど、のたれ死んだって。姉として立派な行いだ。時として逃げることが何よりも勝る手だて。ジェン、大変だ。急ぐぞ。何があろうと
逃げたりしないよ。坂井様、姉さん、猛虎が。行くぞ。どこにおる。おもてもんです。このままでは。止めなきゃね。あのお方、クロード様だ。クロード様、お助けを。タカ、戦えぬ者を集め、館に入れ。みんな、館に逃げ込むんだ。急げ。門まで迫ってる。敵だ。門がやっ。猛虎は一人として生かしておくな。敵を通すな。槍川を守れ、クロード様に続け。押し戻せ、決して通すな。クロード様、押しろ。猛虎を待ちに入れる。
く。猛虎が引いてく。これ式の戦いで引くとは魂胆は何だ。釣り出すつもり。いや、できる限り敵を遠ざけ館に逃げろ。俺は投石機を破壊する。私も行くよ。ならん、鷹を見ていろ。機器を壊さねば。
まず一つ。手立ては残っておる。町に戻るにも難儀しそうだ。百古城の手向け、館のそばにおるぞ。
陣、この島を荒らす異敵に天誅を与える者、己の血で畑を潤せ。されば情けをかけてやる。槍川を焼き尽くす。大勢を切り刻んだと誇っておったな。それもここまでだ。ゴースト不足。姉さん、
町は守った。次は志村殿に加勢し対馬を守ろう。私らは侍じゃない。誰が猛虎を退けた。あの兵器に立ち向かったのは、槍川を守ったのは誰だ。俺たちだ。あんたたち黙って、猛虎の好きにさせる機会。たとえ侍でなくとも、お主らは戦える。我らで遺敵を打ち払い、故郷を救おう。お主らも立ち上がれ。我が名将を討ち寄った。兵はあやつを不死身だと言い始めておる。お前が正してこい。陣の首を取った褒美なんてもらえるかよ。大事な菅笠衆のことはもう良いのか。陣は対馬一腕が立つ。俺の仲間では殺せん。敵を滅ぼす手はいくらでもあろう。頭を使え。あいつを殺さない手もあるだろう。終わったな。これで槍川も加わる。叔父上も喜ばれよう。